後ね、あのシャープになられましたね。ないんですよ、すごいんですよ、お肉隠さないとやばいぐらい。はい、 Could you have any message for Japanese fan? Korean. 네그냥최선을다해서열심히시합하겠습니다 네아부끄러워서 더계속해요 감사합니다さあ続いてもスマックガール初代ミドル級王座決定トーナメント1回戦ご覧いただきます。 A ブロックの戦い、先ほどに続いて A ブロックの戦いです。この選手がキム・ヒョンソン、韓国からの選手。松本さん、海外勢も参戦してるんですね、はい、そうですね、今、ブームになっている韓流に乗ってですね、はい、韓国からやってきたという感じなんですけど、韓国の女子の総合格闘技というのは本当にまだまだだとは思うんですけれども、ね、テコンドーとかキックボクシングっていうのは競合が多いんですよ。ですので、どのぐらい力をこの総合のリングで出せるかっていうのが注目ですね。とっても可愛い選手ですよね。はい、さあそして松本さん、はい、このトーナメントの大本命と言っていいですね。そうですね、藪下めぐみ選手、男子の世界では桜庭和志選手天才というか天才肌と言われてますけど、はい、女子の総合格闘技で天才といえばこの人っていう、感性あふれる戦いぶり、プロレスラーとして活躍しているんですけれども、はい、そのプロレスの技を、リングでこう見せてしまうっていう大胆さ。なるほどなるほど、はい、ジャイアントスイングなんてやっちゃいますからね。まさにその意味では女は桜庭和志というか、はい、そうですね。今回本当にいつも減量しないで10キロ20キロ上の選手と戦うんですけれども、今回は減量を、そうかそうか、はい、苦しめ抜いて減量をして臨むという、ちょっと本人最近にない経験をしたっていう。以前もこのワールドファイティングにゲストで、来ていただいたことがあるんですけども、松本さん、はい、本当にこうあっけらかんとした選手ですよね。そうですね。しかしその実力たるやですね、なんて言っても柔道時代に素晴らしい実績を残しています。かたやこちらは韓国の打撃が非常に強いと言われていますキム・ヒョンソン、一体どういう戦いになるのか、藪下めぐみがこのトーナメントの 大本命です。それに挑むもちろん日本初参戦となる韓国のキム・ヒョンソン、キム・ヒョンソンとしてはやはり打撃の展開に持っていきたいところです。できるだけやっぱり捕まえられずに、はい、自分の距離でパンチ、蹴りを打ち込んでいくっていう。さあグローブを合わせます。この戦いも5分2ラウンド制で行われます。 4.30 キラメッセ沼津。さあ第1ラウンドが始まりました。中央にススッと出ていったのが藪下、背中が見えているのが、なかなかこうヒッティングマッスルというか非常にしっかりした体つきをしていますキム・ヒョンソン。少ししかしガードを下げての構えです。少し強そうですね。でも見ると静かな立ち上がり、ミドルキックを放っていったのが藪下。さあ組みついていきます。さあ投げていった、うわ頭から落ちる形になりました。さあ腕を取りにいきますが、ここはレフリーが止めます。失神してますか。これもう投げた瞬間、あれですか、額ですかね、脳天ですかね、思いっきり打ちつけてましたよね、ちょっと心配。じゃあ、マットに今、一本背負いで頭から落ちて、はい、その後腕決めようとしたんですけど、もうその時に動いてなかったですもんね。失神してるみたいに見えましたね。そうですね、いわゆるこう、DDT のようなプロレスでいう形ですね、思いっきり打ちつけて、なんとか今、口が動いて、足も動きましたね。ちょっと藪下の方が驚いてね、筒井選手、はい、ちょっとすごいシーンでしたね。怖いですね、顔から。もう一度今足見てみましょう。顎だ、足がもうね伸びきっちゃってこう痙攣してますもんね。仕掛けが早いですよね。やっぱり体重を落としたことで、スピードがより増したんじゃないですかね。キレがね、キレも、はい、はい、
いやちょっと衝撃のシーン撮られました、まあ、松本さんここまで、ね、戦いとしては判定が続いていましたけれども、はい、ちょっと驚くべき今度は秒殺、しかも一本背負いによる KO ですか、ですね、これぞ柔道魂炸裂の投げで KO ですよ、出し技としてこう、うん、必殺技になりそうなですね。さあ藪下がこれで準々決勝進出です。ちょっとこれキム選手はね、松本さんきっともう何が起こったんだかわからないでしょうけど。